今日は虫がいるかと思ったので DOD とタープで行きます。みんなバッチリだからね。背を倒していただきます。お疲れ様でした。オープン。
オープン。なんか大丈夫これ？なんで大丈夫？なんか上の冷たそう。ない。冷たくねえや。あったかいよ。見る裏。見てみて。ほら。見えない。ほら。ほら。大丈夫か？見えない。いくらやっても見えない。いいや。いい。完成ですか？完成です。いただきます。なんか言えよ。簡単。ますよ。いただきます。いただきます。お皿使わないで直接洗い物を減らす作戦か。洗ってくんないしね。美味しいじゃん、美味しいじゃん。メインディッシュは冷やし中華です。はい。流水麺、冷やし中華、茹でずに簡単、スープでほぐすだけ。去年も同じこと言った。参考層だったっけ？そう。美味しいんだよね。美味しい。いただきます。あっという間に完成です。映えない冷やし中華。いいんじゃないですか？これ混ぜれば美味しくなるから。麺だってなんか四角いままだよこれ。麺。ほぐせほぐせ。袋から出したまんまの形してるよ。早くほぐさないと。じゃあどうぞ。いただきます。いただきます。あんたマヨラーなんだろ？そう、マヨラーなの。マヨネーズ足んなかったら足してね。もちろん。じゃあ僕もいただきますよ。どうぞ。僕は濃い方です。今回これ芯入れ替えたんだよね。どうかな？芯入れ替えていいじゃないですか。オッケーオッケー。食後のアイスコーヒーいただきますか。ミルクはなくていいんですか？私は大丈夫です。はい。ブンブン言ってんだけど。
ございます。今日の朝食ですね。サンドイッチ作ります。いい材料はレタス、チーズ、ハムです。ね。作っていきます。はい、お願いします。作ります。お願いします。マヨネーズ、最初にレタス、次はハム、ハム。どうぞ。ウム、うんだ。チーズ、ウム。どうぞ。よくできた助手だ。素晴らしい心遣い。ゆで卵もあるよ。あ、入れたのもね。押さえておきます。はい。切るよ。下まで切れた？お、切れてるな。ドゥルドゥルドゥル。教科も間違ってどういうのこれ？女王じゃ。る。何にも言わなくていい。そうか。では、姿勢を正していただきます。いただきます。いただきます。失礼します。